5メートルから9メートルぐらい吹いてるところがありますね。まだ影響が残っています。おかえり天気を見てみましょう。青空もありますけど、ちょっと雲もね出てきましたね。一旦は快晴になったんですけど、関東北部はですね、これからまた雲が広がるところがあります。熊谷や水戸に雲があるということですね。南部です。東京、横浜、千葉、そして静岡。午後7時から11時まではまた雲が多くなってきます。東京もまだね、7時ぐらいまでは晴れてると思うんですが、その後雲が広がりますが、雨の降る